こっち逃さないで。アラケンさんの小さな違う、アラケンさんですよ。だってもともと私は雲粒王子っつって、あの小さいことを研究するイケメンの王子だと思ってやった。すんげーちまちまや研究してるみたいなイメージでいて、それで王子って呼んでたんですよ、初め。戦争とかに行かない王子なんです。そんなに、すごい小さい。国王に怒られるわ。そうだな、うん、確かに。だ、その結構そのファーストコンタクトとかは、うん、だから大変でしたよ。あ、はい、人物紹介ですね。うん。さすがなんだろう。テレビだとさ、ほら、あの下にテロップが出るけど、はい、これもうあの物理的に入れます、ね。ああ、すごい。すごい便利。嬉しいですね。サノサブック中村隆史、オフィシャルとして残りますからね、うん、こんなもういいじゃないですか。トップお三方のメンバーの中で楽屋でね、こんなトップお三方ってことでもないあのね、僕らね、基本上下がないようにしたいんですよ。ないんですよ。そうなんですよ、全くなくてね、うん、で、あの特に最初京子さんだってその研究者を上だと思ってた、うん、嫌いがあるんですよ。あ、もちろんそうです。入り口が、はいはい、やっぱりなんかその、うん、予報士と研究者はなんかちょっと数年前までやっぱり距離あったっす。あの違うものとは思ってないんだけど、距離がすごいあって、しかもそこには高い壁があって、うん、私たちはその人たちとは交流するものではないみたいな。つまり降ってくる、研究者が何かを掲示するみたいな、それをハーハーって受けるみたいなありがたき幸せみたいな、いくれみたいなって言ってそういうのがちょっとでもそれって研究者的にはそんなこと思ってないのに、勝手に予報士側がそう思ってたっていうのをちょっと感じたんですよ、この人たちと接したら。でだから荒研さんも茂手作さんも他の研究者の方も、実は話してみたら全然そんな壁がないみたいな、くだらねえみたいな部分もあるってことです。でもそれいや普通の人ですよ。普通の人です、うん、で私すごい印象に残ってるのが、研究なんて実は誰でもできるみたいな、で茂手作さんが言ってたんですけど、ちょっとなんかを疑問に思って自分で勝手に調べたら、もう勝手にですよ、何でもです、別に気象の分野じゃなくても、あれこれなんでなんだろうっつって、なんか例えば検索したりとか辞書調べたりするのだって、それだって研究じゃんみたいな。だから研究者って俺いいこと言ったよねあざすだから例えば、うん、もうあの中村さんとかは、うん、あのビールについてめちゃめちゃ研究してると思うんですよまあそうだ、そうなりますね、うん、してます、うんうん、何が美味しいのか、誰が飲むのが美味しいのか、三浦さんは、うん、その文章の読みやすさとは何かとか、うん、すごい見られてますね、研究し、まあ、自分が研究という言葉で当てはめてるかどうかは別かもしれないけど、でも結局そのことをプロとしてずっとやってるってことは、やっぱその他の人が考えないぐらい膨大な時間を使って、いいとは何みたいな、より良いってなんだみたいなことを考え続けてるってことじゃん。研究者って何研究者って何だから、まあ名付けるなら何研究者なのかはもう自分で勝手につけていいと思うんですけど、そのまあ、テニオハ研究者だっていたっていうじゃないですか。そうですね、そうですね、うん、いやだって本当もう俺はこのテニオハが好きだっていうでもあるじゃん、なんかその、うん、独特の文体だから俺読んじゃうっていうのあると思うし、必ずしもその正しいだけがそのいい文章じゃなかったりとかありますよね。なんかその躍動感って何なのかとか、すごい、もうほらあるじゃん、そうするとあるじゃん、結局なんかこうやって茂手作さんに誘導されたような形になってるけど、結局はそうしたら研究してる感じになってるみたいな感じしません？すごい研究してんだ私もみたいな感じにちょっとなって、でそうすると研究者を仕事としてるか仕事ではないかぐらいの、そんな大きな差ではないのかなと、人間としては。
っていうのをすごい感じられて、まあ、そっからは、うん、ういそっからういはなんですけどでもすごいこうねフランクにこう本当にフランクじゃないねフラットに、うん、すごいこう同じぐらいの感じで話せるようになりました。勝手に何がきっかけだったんですか、出会われたきっかけ。それはですね今日ねはいはい、はい、何言っちゃうのそれ今日ね私いつもこの本屋さんイベントの時に、はいはいはい、V ってビデオ、そう、動画を作ってくるんですよ、うんうんうん、で前回は荒研密着ってやったんですけど、はいはい、今回はこの3人のなんかその慣れ初めというか、はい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 、なんかこうまあ聞かれたんだよねこの間ね、前回聞かれたのそれ、何なのこの3人はコンフィデンションみたいな、えらい楽しそうにやってるのがよく分かったけど、何なのあなたたちはっていう。そんなこと言われるとなんか根源として、じゃあなんで一緒になってんのかは知らないけど、そこは分かんない。だけど今まで5年以上なんですけど、5年以上一緒にいられてる理由みたいなのはあるのかなと思って、そこをちょっとだけオープニングの動画に、すごい楽しみ。そんな長くではないけど、ここなんじゃないかなみたいなのを少し出すことにしましたんで。マジか、はい、お前の動画質高えからないやいやいや、ベタボメですね。それどうもありがとう。ベタボメじゃないですか、チーム内で基本ベタボメです。ベタボメもそう、それ俺らね基本ダメ出し一切ないです。素晴らしい、素晴らしい、すごいですね。工程の中でも常に伸びるわ。そんな感じです。チームが伸びる、やっぱり。もしシャレなんですけど、三等分で送ってたね。はい。お名前とご住所だけ。はい。はい。なんだっけ。そんなにいただけるの？え、これでかくない？すげえくない？本日予約でもう60名超えてたので、それで増えたり減ったりするんでしたっけ。あ、61名以上ですと、3万円ですね。それ以下ですと2万円で、はぁ、貸し切りが一応あって80名以上ですと一応4万円を支払って、はぁ、素晴らしいシステム。今日いっぱい飲んでこれでタクシーで帰れるのみありきでバカ野郎だな。 B&B ってすごい仕組みだなと思って。もう残ってますからね、映像で。ちなみに、はい、俺今これを言った後だから言うけど、はい、俺はこういうの公演とか他の仕事以外なんでいただいた借金は全て被災地支援します。どうだこの落差。俺はすごいと思う。それはすごいと思う。もう上だろ今。全然褒め合いの褒め合い大事です。すげえなこの2人。だそれはどうこうじゃない。俺はすごい、すごい。そして俺にはできないと思う。いや変わらないんですね。俺は変わらない。変わらない。スタンス変わらないです。はい。ドリンクドリンクタクシーで。そんな感じです。いやいいんだよ、いいんだよ、はい、全然いいよ。今ねもっとなんだったらもっとこうもっとねもっとお金儲けしようと思って。うん、ああいいですね。いやこの人はね民間だから、個人事業だから。俺はさ言ったら。皆様の血税で食わしていただいてるから。あ、いや私ねそういうとこも嫌だっていうか、その研究者の方がね、なんとかしてその独立行政法人とか研究費たくさん研究のにお金かかるのに、そこにお金が何としても集めなきゃいけないじゃないですか。で何としても集めなきゃいけないのに、研究やってるそのすごい有意義な研究してるのに、その研究の内容が伝わらないみたいな。で、その従って金が集まらない、はいはい、で結局その研究が廃れていくみたいなのがすごい嫌なんですよ、ね、うん、でだったらいやもうどんどんバンバン出してくれよみたいな。どんな私たちどんな研究してるんだみたいな。もっとでかいことやっていや、よくね気象研とかも、はい、動画ねあれ出しちゃダメとか、はい、あ、そうなんですか。いや研究してること
カモンカモンみたいな出してくれなきゃお金出せないじゃん、ああじゃあ応援しようみたいな風になれないじゃんみたいなのがすごい あるんですよ。これモテ作さんとかラケンさんとかに限らずですけど、そういうのを感じて、それでなんかそういう研究者にお金を落とすみたいな、ちゃんとそういう仕組みとかがあったらいいなんですよ。だからクラウドファンディングなんかは、あれはね、これから将来研究者としてガリガリやっていくぜみたいな人たちに希望をこう与える、これ面白い、これを研究していこうみたいな風になっていくためのものじゃないですか。そうだね。そういうところにどんどんこうお金は出していきたい、まあ、ただもらったものは、俺はタクシーに乗ったり乗ったりする、いやいやいや、だって本当ね、もらえちゃ一人で頑張ってたから、ね、そう自分も一人で頑張って血税を払ってる側だから、でそれで俺は給料もらってるからじゃあ俺は何を返せるかって言ったら、この人の所得を倍増するために何でもやるよっていう。こんにちは。こんにちは。おお。うちあの経営努力のためにやってます。2500円。ああ、いつもありがとうございます。2500円元手をかけて。すげえな。知ってもらわないと売れないです。露骨やな。ちなみに公開収録中ですけど大丈夫ですか？あ、大丈夫いや、いいよいいよ。すみません。いいよいいよ。まあ、楽屋トークはね、出せるかなと。お面、お手柄来なかったんですけど、お面必要ですか？じゃあ顔は映さないようにしておきましょうか。はい。アラケンの顔で被るようにしておこう。津村書店の京子さんですね。お手置きの写真もあるんですか？ケンコロの京子さんと津村書店。ちょっと違う。津村書店の京子さんね。そう、ちょっと違う。いや、津村書店もいいよね。ほんとだ、すごい。零歳ですからね、サインがあってこその素晴らしいよね。そうなんですよ。かわいそうな本当にいや、そこまででも熱くね。もうじいちゃんとばあちゃんが60超えてるのにね確かに、定年退職する年齢なのに、ね、そうやったらね、ありがとうございます。すごい、かわいい。今日もちゃんと原田ちゃんも連れてきて、今椅子に腰掛けさせてるんです。偉いよ。席を取ってる感じで。そうです。あ、いいですね。ハレルン座ってたら誰もどうさないもんね。だからそのハレルンをさ、パーセル君にしようって。ハレルンをパーセル君にしちゃダメだよ。パーセル君はパーセル君で売ってもいいけど。違う、なんかその立ち位置をさ。立ち位置をね。あ、でもな、私もハレルンも好きなんだよ。みんなね、キャラクターですね。そうなんですよ、キャラクターなんですよ。私もなんとかね。まあね、ハレルンの何ってことにしようか、パーセルは恋人的なハレルンの何かっていうこともう生き物ね実はいいとこだったみたいな。最近お得意の写真これなんですけど、どうでしょうか。可愛いじゃないですか。これどうでしょうか。可愛いと思いますよ。ありがとうございましたまあ、もう一つの可愛い人だよ。ジェイクってのもあるんですけど、ジェイク両少年のジェイク、ね、先週のことお待ちだなしてるんです。元気を浴びて。そうですか。なんじゃまつ鳥越えなんかも圧倒されて、はい、東京の祭りを満喫してるの。浅草の祭りを。まだ時間あるよね。あ、もう52じゃん。もうあと8分で始まっちゃうのか。すいません。マジか。やべ、便所行かなきゃいけない。便所です。便所つっちゃうんだよ。足グリル。じゃあ楽屋トークはちょっと中途半分になっちゃったけど。いいねー。ちょっとないでも。あ、違う。何言ってんのこの人。京子。京子やべえな。京子。指導やめ騎士の弟子の弟子に写真並ぶことあるんですよ。へぇー、それすごい。それすごい。それ結構すごいじゃん。はい。じゃあこの楽屋とこんなところにしておくかい。途中だけど、うん、多分こんなような話もしますよ、多分ね。そうだよね。いやいやいや、はい、じゃあね。